水だ。よし、組み立てろ。気をつけろ。頭詰め終わったよ。浅間詰めとか気にしてた。あ、結構飛ばしてるね。バレた。でもちっちゃいね。お取れてんじゃん。カワミいらん。何？ヤマメ。ダメ。でもさ、この玉網ダメなんだよ。何が？網目がでかすぎる。ちっちゃいね。じゃあいいよ。さようなら。よいしょ。ちょっとちっちゃいな。逃がすか。どうしたらいいと思う？逃がしてると。なんか食べるにもこれじゃあちょっと。よいしょ。たまにそういうとこいるんだけどね。それ何？ヤマメ。ヤマメ？かわいい。あれ？ダメだ。回転してねこういうとこはあんまりいないよね。砂利があるけど。いやー、意外とね。隠れらんないから。いや、意外といることあるんだよな。こういうとこあ、かかった、かかった。でかいぞ、そこそこ。釣れた？そう、釣れたじゃん。諦めないで投げた方がいい。あ、ヤマメじゃん。ヤマメいいサイズじゃん。バレそう。白子かな。白子の匂い。うん。うん。
何の味もしないね。すげえ。おお、そこでやってんのかよ。ね。ちっちゃい。そうだけどね。うんこある、うんこ。うんこある、うんこ。本当だ。カエルじゃない？え？ちょい待ち。え？全然滑んない。俺こっち側やるよ。
ダメだ。あ、ずり落ちていく。誰か。いや多分ね、一緒に滑って落ちる。あ、ここ掴んでるから大丈ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、無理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 。ちょっと一回離す。夫。ああ、いけそうだけどね。カメラ気をつけないか。バックの引っ張るぞ。はい。あー、まあ、痛い、小指が痛い。いや、もう登ってるけど、登ってるけど、ああ、きついな、これ。じゃあ、大丈夫。はい。このまま、ここに登ろう。iPhone ガラス割れてねえか心配になるわ。大丈夫だよ。え？何？いたのか。ここの、ちっちゃいとこに。どれ見せてみろ。うわ、でかっ、でかっ。ここにしてはでかっ。あ、逃げちゃうよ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 。イワナはだいぶ体力あるぞ、ヤマメよりも。写真撮影させてくれ。これはさばけん。え？これはさばいてくれるタイプ。よいしょ。とりあえずこれいるだろう。え？流れが速い。え？全然見えなかった。切れた？どんぐらいのサイズ？え？やってない。いいの？うわー。量が全然変わる。いなくね？めっちゃ整備してる。え？めっちゃ整備してる。え、全然見えないんだけど。早く巻いた方がいい。メレクテ全然こっちに疲れてる。そこはいねえだろ、さすがに。いたの？多分でかいのもでかかったから。なくね？私ね、ここに見えたんで。あ、ここに今いんの？もうこの今も多分この中にいる。ちょっとさ、持って。さっきね、最初尻尾見えて、志田さんが切った後投げたら取ってきた。あ、ついた。
ち林道みたいだから、そっちに林道があるみたいだから一回確認しない？林道あった。ちょっとさっき足がなんか急に両足がの膝の内ももとか出てる。いいて